番手遠藤昌司、19番手川口浩介、20番手からは肝付千佳弘、21番手臼井学、22番手磯部保。58歳最後のレースという磯部保は22番手からのスタート、そして23番手には木村慎吾、最後尾24番手からは丸山中道というこの24台。隊列がクランクを立ち上がっていきます。先頭集団、今日も5位24名が集まったスーパー SS 第1番が遅れております。これの隊列はもう1周スタートディレイです。19番の肝付20番手スタートではありますが、隊列大きく遅れを取りました。99の丸山も今遅れてコースに出てきましたか。2台が隊列遅れております。丸山は最後尾からのスタート、肝付は自分のスタートポジション20番手に上がれるか。隊列が追い越し禁止区間に差し掛かりましたので、これで肝付も一番後ろからのスタートということになります。スタートが切られていきます。まずは1コーナーアウトから、しかしゼッケン66番の村上がかぶらせてしまったか。後続の馬身行き場を失ってしまっておりましたが、後続が少し混乱する中、ホールトップは高垣が取っていきます。早見を捉えて高垣哲也3連続ポールポジションに向けて幸先よくスタート。村上は4コーナーバックストレート入っていくところでマシンを止めます。中垣を捉えまして早見浩二、そろそろ結果を見せないとねと、結果に結びつけなきゃなと語っておりました早見。ってまいりまして、そろそろ最終コーナーではマルチクラッシュが浅野秀幸のマシン、左のサイドカウルがポコンと上がっています。さらにゼッケン19番モスキー一世のマシンが止まってしまったか。今ゼッケン32番をつきます川口もスタートを切ってきました。さあ今松浦、そしてその松浦の後ろですが
平松がやり合ったか6コーナー、平松が前に立っています。先頭集団は4台の3周、その後ろからは5台の第2グループ、ここに入っていきたい吉高君、澤部浅尾が、現在9番手というあたりでしょうか。ということになります。さあその中トップに立ちます早見ですが、そこに来て中垣を引き離していたか。早見が後ろ中垣に対して今度は7秒というリードを広げてきました。7周経過8周目、残り周回数はあと3周です。中垣のタイムを上回っている後ろ秋山と松浦、この秋山そして松浦が中垣にも近づけるか。最後最終コーナー立ち上がって残り20表示へと変わっていきます。立ち上がりでは矢島がポジションを落としておりましたが、後ろから抜かれたか。さあ2番手争い、中垣に襲いかかっていった3番秋山達夫、今日は僕を中心に実況をしてくださいという秋山が今6コーナー、中垣をかわして2番手に浮上です。この後帰ってこればファイナルラップ、最終コーナー立ち上がって早見のたくさんは2番手を守りきれるのか。この1周だけはたくさんを中心に立ちましょうか。ファイナルラップ2番手に上がっていった秋山、後ろ中垣松浦のブルート勢を従いながらバックストレート、後ろを振り返ったたくさん、ここはバックストレートにはブロックラインを取っていきます。中垣松浦がさあ6コーナー立ち上がり8コーナーに向けて加速、インサイドこじ開けてきた、こじ開けた松浦、高垣その隙をついて松浦が前やっちまったのはタッサン、やはりタッサンです。これがタッサンとタッサンたるゆえん。今早見がトップチェッカー、2番手に松浦、3番手高垣、4番手タッサン。タッサンを調べるとこういうことが起こります。最後の8コーナーこじ開けられてしまってアウトに膨らんだタッサン。5番手には山本、6番手平松、7番手澤部、8番手矢島、9番手須藤、10番手加藤というオーダー。スーパー SS プレファイナル終了。